ただし最初40キロをダブルスの場合はね、あれシングルス寄りに設定してるんだけど、そのままこの辺に今日はターゲット。サイズがあんまり引っ掛けたらいいし、でも相手には絶対コーチには捕まらないしみたいな。で、違いは同じようにこの位置、ここに。で、次最後の40球で、球足は大体全部この辺にするつもりでおるので、ちょっとイレギュラーはすまん。適当にごまかしてくれ。乱れたらに当てるだけでもいいから、何かを狙う。水色の必要はない。例えばロブで逃げる。これ現実的やね、試合ではね。そんなもん含めて、その時におっとっとで何をするか。お遊びでいい。それこそ無茶でもフルスイングやっていう選択肢もあっていい。その時に自分で目標、目的を。この辺で狙います。単純に40数えてるんで、いろいろ合わせてください。持つ、はい、感触的には今どんな感じ？すごい気持ち悪いです。気持ち悪いか。それは、入る前から打った時がどっちが主に気持ち悪い？打った時はすごいなんか気持ち悪いです。入るまではそんなに違和感はない。時々なんとか近かったり、はい、この時は打つ前になんかそうなりそうな、それとも打ってみたらああなっちゃったんや、どっちに近い？打ち出した時になんとなく打ったいくのは分かる。なんとなくよ。上の方は来たら打つんだろう。それと、前にやりたかったけど、ここは一致して、要は広場されたかったけど、最初にやったが、真ん中に乗ってる時のつもりのバラついてるので、今どっちが近い？全部2週間ぐらいやってる。それで結果として変わってるね。打点がかなり先っぽの方に当たってるのと、真ん中の方に当たってるのが、これはなっちゃってる。それとも先にしようと思った結果が今そうなってる。してる結果で今、ちょっとばらつきがある。ランドラインにするか、これで自分とボールの距離感だけに着目してもっと同じことやるか。
いろんなことやることによって体が美味しいところに自動調整していくっていう考え方もあっていいと思うし、今の本当の直接の課題だけにトライしてみるのもありだし、まあ両方やればいいんだけど、どうしようかな。じゃあ同じコースで行く先無視、先っぽだけ強く振れなくてもいい、最悪こう当てるだけになっちゃってもいい、とにかくここしか当て、極端にフレーム当てるぐらいです。あ、違う、最初5球フルスイングしたらラケット割れるからフレーム当ててかほんまにフルスイングしたら当てるだけ、もうそれこそこれで飛べるぐらいで割れるで、本気で割れるで、フレーム当てよう、フレーム当てよう、意外と当たらない、わざとフレーム当てよう。今ので多分この辺やね、エアーとしてはありだと思うよ。わざとここに当てる、空振りしてもいい。あ、それ思ったより遠いでしょ。あと3、あ、そうだよ、強くなるよ、そう、もっとよく割れるもう当てるだけそう、それまずこう当てるだけ、いいよここ2球もうそれはありえでしょ。体がやろうとしても拒否するでしょ。だから、先っぽにちょっと慣れたら多分ね、ここはもうイレギュラーしてんのに気づかなかった時だけ。逆に言うとここへ打つって本来自分の体は拒否するはずのことになっちゃってるってことは、そこのセンサーが多分感度が落ちてて、もしくはセンサー出してんのにその信号をちょっと優先順位を落としてしまって、他のことに優先順位が頭の中に多分上がってるんで、無理やで、それで結局渡ったよ。もう体が拒否してるのにここには当たるで、実際のショットでここに当たることが最近はなくなったと思うけど、まだ先っぽ当てようとしたけどここに当たったりすることがあるやん。この違いはもう、この違いは体が拒否を起こしてくれてるようになって、そこまではもう十分磨けたり、この距離をどうしてこの中に収めるかで、ここは難しかった。だから今度拒否はしないけど難しくて、これもやりたくはなくなってる。僕はもう気持ち悪いからもう生命維持装置が働いてるぐらい嫌なところ。ここはそこまではいかないけども、自分の中でまだそんなフィーリングはないから、ここに当てることはやってない。体が選んでくれない。だからこの辺はだいぶようなってるんやけど、まだここは存在してるよね。だから方向としてはよくはなってるけど、じゃあそれをもっと絞っていって勝手にここに収まるように打点だけちょっと距離感だけじゃん。結果回転かかるかかかれへんかは後回しに、40とりあえず40いって強く振るよ、これも任せる。とりあえず感じ取ること、前からボールが飛んでる時点、着地する前にすでにどの程度気持ちよさを感じ取れるか、こんな感じでいこうか。
時はあり、その昔はもう試合の時は何でもありで、練習の時は完全に体の向きを違うステップインの向きを完全に分けてやる。で今およそこの向きにそんなに球出し荒れずにいけてるから、どう入ってどこにおったらやりやすいか、その場でこれもあり、これを長めに取るのもあり、どっちでいくかが好きな気です。で同じように大体出すつもりだろうので、ここにシングルサイドラインの近いところに切る。だからダブルサイドのままマージンができて、ダブルスで広角に打ち分けていい場所。でダブルサイド入っても構わんからね。特にそこからのダウンザラインでアレーに打ってたらだいぶ強いの、これもチーズし、こちらもクロスあれ入ろうが入らないがボレーがおるんで、あんまり細かいこと気にせず打っていいと思うんですが、これを、打点おいしいとこ入ったら、もしくは入れなかったら何が起こるかの実験。的はとりあえず後回していいよ。打って合点とした目標の時のおいしさ、打点のおいしさ、打てた？お、ええやんか、ええやんか。